決勝ちょっと悔しかったですけど、まずまあ今回レースウィーク通して調子良かったですよね。そうですね、はい、8歳が終わって、まあ、後半戦のスタートとしては、まあ、決勝までは結構いい流れで来てて、まあ、ちょっと、まあ、ペース的にも2番手争いと同じぐらいのペースで追い上げられてたので、まあ、序盤さえ、まあ、もうレースに足らればないんですけど、まあ、序盤さえ良ければ、まあ、あの位置では走れてたのかなとは思いますし、まあ、確実に前半戦よりは良くなってきてます。転倒に終わってしまったんですけど、そのこのレースウィークを通して、まあ、安定してある程度の上位には入れたので、まあ、自信にもなりましたし、まあ、これからもっともっと詰めていくところはあるので、もう次は結果にこだわっていきたいなと思ってます。